ラマチョン、どうもガチョスです。今日紹介するのはこちら、デラックスオーインバスター50とデラックスイーグルバイスタンプ&バイスタンプホルダーセットです。バンマリでこの間リバイスドライバーの紹介もしましたが、今回はなんとですね、仮面ライダーリバイ、そして仮面ライダーバイスの武器であるこのオーインバスター50が登場しました。これはね、実際に応援して戦える武器となっております。2モードで戦えたりもするので、これめちゃめちゃすっげーいいアイテムなんですけど、さらにバイスタンプも今回イーグルバイスタンプとして、もうすでにバイスタンプ10個発表されてると思うんですが、その中の一つ、このイーグルバイスタンプを今日は紹介していきたいと思います。それでは早速やっていこう。バンダイマニア、まずはデラックスオーインバスター50から。はい、パッケージがね、こちらになってるんですけども、ここに大きくオーインバスター50のガンモード、そしてアックスモード、これね、2つのモードで遊べるんですけど、この2つのモードがボーンと大きく描かれていて、リヴァイとバイスもいますね。裏側を見ると遊び方が書いてあります。2モードで攻撃、オーインして必殺技、ポンプを引くとスタンプが消える、別売りのバイスタンプで必殺技。はい、中身取り出してみました。今ね、このガンモードの状態で持ってるんですけど、ここのトリガーを引くと、このように銃撃音が鳴ります。このガンモードと、このように、アックスモードの2モードで楽しむことができます。この状態で、トリガーを押すと攻撃音が鳴ります。実際にね、武器の受け渡しもできるようになってます。じゃあちょっと見た目を見ていきましょう。ここにリバイスドライバーがあると思うんですけど、このリバイスドライバーと似たカラーリングになっていて、統一感がいいですね。この紫のボディに、ピンクのラインが入っていて、さらにこのね、水色のね、クリアパーツがめちゃめちゃ綺麗。このバイスタンプを押すところの周りの色も水色のクリアパーツになっています。それじゃあ早速ガンモードとアックスモードでの必殺技をやっていきたいと思います。はい、今2つのモードで必殺技をやってみたんですけど、まずガンモードの方はですね、オーイングストライク、そしてアックスモードの方はオーイングスラッシュということで、音声も全然違う。このね、トリガーどっち押すか、もうあとはこのスタンプの向きも、ガンモードの時はこっちが上になるように、アックスモードの時はこっちが上になるように、こうなんかスタンプの向きを変えられるっていうのも、ここがね、しっかりちゃんと四角になってるから、この好きな向きで押せるっていうのが、なんか音だけじゃなくてアクションの動きもなんかそれぞれ独自な感じがして、めちゃめちゃ面白いです。で、さらにこの技を使った後のこのポンプをカシャって引く、これがね、めちゃめちゃ気持ちいい。これをやることで、ここに押した応援スタンプのこのスタンプインも消えるっていう風になっていて、これはね、めちゃめちゃいいアイテムですよ。今はこのオーインバスター50単体での遊びをやったんですけど、実はですね、なんとすでに登場しているこの別売りのバイスタンプと連動させて遊ぶこともできます。なのでちょっとレックスバイスタンプとそのメガロドンバイスタンプ、2つのバイスタンプと連動させて遊んでいきたいと思います。はい、今このガンモードとアックスモード2つのバイスタンプを連動させて必殺技をやってみたんですけど、連動させるのいいっすね。このガンモードの方とかはこう押して
まあこの上の部分にこうセットするんですけど、このバイスタンプがスコープみたいな見た目になっていて、正面から見た時とか、ここが銃口、こっちのバイスタンプがスコープみたいな。もう武器の見た目がね、まずかっこいい。これがつくことによって、こうなんか見た目のボリュームもそうだし、なんか武器としての強さみたいなのも一気に上がっています。で、さらに、このアックスモードにした時は、このね、攻撃する面だけではなく、反対側の方にも、こうちょっとボリュームが出て、なんかね、このバランスもすごいいいなって思う。今、見た目の話をしたんですけど、まあ、音もね、よかった。このバイスタンプを押して、上にセットすると、必殺承認って、スタンプを押印したものが承認されました。そこから待機音で、Here we go! Here we go! ってもう、いつでも行っていいよみたいな感じで、待機音が流れて、トリガーを引くことで必殺技が鳴ります。ガンモードの必殺技も良かったんだけど、アックスモードも見た目もね、音も変わるので、また違う楽しみ方ができていいですね。バンマニ。続いては、デラックスイーグルバイスタンプ&バイスタンプホルダーセットです。このイーグルバイスタンプと、バイスタンプを装着することができる、バイスタンプホルダーがセットになったアイテムです。早速、このイーグルバイスタンプから見ていきましょう。はい、こちらがイーグルバイスタンプになるんですけど、バイスタンプは、まあ、前に言ったと思うんですが、この最強生物レリーフと、ライダーレリーフが描かれています。最強生物レリーフはイーグル。後ろにいるこのライダーレリーフはなんと仮面ライダーダブルです。ダブルでこの緑と紫といえばそうなんです。サイクロンジョーカーですね。この色味めちゃめちゃかっこいい。なおかつ超安心する色味。そしてこれまでに登場したバイスタンプね、4種類揃えて並べてみたんですけど、なんかもう4つあるだけですごい感動します。このね、レックス、メガロドン、イーグル、そしてバッタという風に、このコレクションアイテムって集めれば集めるほど、いろんなね、遊びができて、遊びの幅が広がります。なんか今日はレックス使おうかなとか、今日はイーグルにしようかなみたいな、こう選べたりとか、最強生物レリーフで見比べても楽しいし、後ろのこのライダーレリーフで見比べて楽しむのもめちゃめちゃおすすめです。このイーグルバイスタンプも今までのバイスタンプと同様、上にボタンがあって、これを押すことでスタンプの起動音が鳴ります。ちょっと鳴らしてみましょう。イーグルと言って、ここがね、緑色に光ります。押印する面にもイーグルのマークが描かれています。このイーグルバイスタンプもリバイスドライバーや押印バスター50と連動することができます。じゃあ早速リバイスドライバーと連動させて、変身必殺技リミックス変身と一気にやっていきたいと思います。せっかくなので、ちょっとレックスゲノムからのゲノムチェンジで、このイーグルゲノムにゲノムチェンジしていきます。はい、今イーグルゲノムに変身、必殺技リミックス変身と一気にやったんですが、音声がもう最高にかっこいいですね。荒ぶる高ぶる空かけめぐるイーグルね。これよく考えるなって本当に思う。最初にこう変身して荒ぶる高ぶるって始まる前に、このイーグルの鳴き声みたいな入ってるのも、なんかこう疾走感があっていいなと思った。リミックス変身が必殺ミラクルぐるぐるイーグルって、また変身音とは違う、こうなんかラップみたいな感じになって、このイーグルゲノムのリミックス変身もめっちゃ気になるな。早く見たい、どんな感じになるのか。そして必殺技は、イーグルスタンピングフィニッシュということで、これもね、技の音がすごいド派手になってたんですけど、まあ本編でね、必殺技がどういう感じになるのか皆さん気になりますよね。僕も気になります。バンマニ。続いてはバイスタンプホルダーです。どこって思いましたね、皆さん。もうついてるんですよ、実は。ここと、こ
ここにあります。今回のアイスタンプホルダーめちゃめちゃコンパクトで、リバイスドライバーの横につけてもめっちゃスタイリッシュにかっこよくなります。で、もちろんね、このバイスタンプホルダーなので、ここにバイスタンプをセットすることができます。じゃあちょっと早速セットしますか。じゃあちょっとセットします。こんな感じでガシャンとスライドしてはめてあげて、反対側も同じようにガシャンとセットします。で、正面から見ると、おー、かっけー。やっぱね、このベルト単体でもいいんだけど、この両サイドにゲノムチェンジ用のアイテムがあることによって、なんかベルトのボリュームもそうだし、なんかリヴァイになりきっている感じも一気に強くなります。イーグルバイスタンプとこのバイスタンプホルダーが一気にゲットできるので、これもね、リヴァイスドライバー持ってる人は絶対ゲットしてほしいアイテムです。ババディ、今日はデラックスオーインバスター50とデラックスイーグルバイスタンプ&バイスタンプホルダーセットを紹介しました。皆さん、こんな感じで僕紹介してますけど、まだリバイス放送始まってないですからね。始まってないのにこのボリューム。ゲノムチェンジもこう続々登場して、まあ10個スタンプ出ますよって言っている中から、もうこんなにね、レックス、メガロドン、そして今回イーグルバイスタンプまで紹介させてもらって、武器も、オインバスター出てきて、こんなね、2モードで遊べるっていうのがまずびっくりだったし、オインバスター50自体にも、このオインスタンプっていうバイスタンプとはまた違ったアイテムが付いていることによって、バイスタンプと連動させることはもちろん、これ単体でも遊べるっていう、なんか、プレイバリューの多さに本当にびっくりしてます。今回ね、仮面ライダーリバイス、仮面ライダー生誕50周年というタイミングで登場した仮面ライダーですけども、いや、今後ね、まだ1話始まってないですからね。1話始まってないんですけど、今後の活躍がめちゃめちゃ楽しみになりました。これまで紹介した、バイスタンプ、まだね、他にもたくさん紹介してないものが今後続々出てくると思うので、ぜひ皆さん、バンマリでの仮面ライダーリバイス関連アイテムの紹介も楽しみにしていてください。デラックスオーインバスター50とデラックスイーグルバイスタンプ&バイスタンプホルダーセットは9月4日発売予定。そしてバイストーキングというアプリもあるので、ぜひダウンロードしてみてください。テレビシリーズ仮面ライダーリバイスはテレビ朝日系にて9月5日午前9時から放送開始。このアイテムが気になったら概要欄をチェック、高評価とチャンネル登録もお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。現在ワンダースクールではバンマニのポーズを決めるコンテストを開催中。特賞に選ばれた作品はバンマニの公式ポーズになるよ。詳しくは概要欄をチェック。みんなの投稿待ってるよ。バンダイマリア、ここの部分。